はいどうも、岡崎の主です。本日もいないで SD やっていきたいと思います。皆さんが苦労しているであろう1-1-7中級の4ターンタクティクスを1回使用するをやってみたいと思います。まだ確実にですね成功するわけではないんですけれども、成功しましたんでぜひこの動画で皆さんもクリアを目指してください。フォーメーションはですね、必殺技シュートを打てるメンバーを入れております。そして監督には工藤監督、そしてタクティクスは100ポイントが貯まると放つことができるマリオネットアタックを設定しております。それではどうぞ。今回ですね、動画を撮影している最中音声が取れてなくて後入れになるんですけども、ちょっとその時の雰囲気を思い出して実況していきたいと思います。まずこの動画はですね、この動画、この試合は失敗と、先に言うときます、失敗の試合になります。まずこれでですね、皆さんにお伝えしたいのは、初めに出てくる星の場所、これはですね今分かっているところでいくとランダムのような形になっております。この星の位置が今回かなり重要となりますので覚えておいてください。このように星を取り、もう一回行動することができます。でここでは必殺技を打ってですね、シュートチェインを狙っていきます。なぜシュートチェインを狙うかというとですね、まあゴールをする確率を上げるため、ただそれだけになります。そして相手の必殺技がトータルパワー70ですので93、あ、これだと大丈夫。はい、成功。そしてゴールを決めていく。そしてこの時ですね、タクティクスポイントと言えばいいんですかね、50ポイントもらえました。そして相手の行動なんですけれども、この時コンボシュートを打ってきます。このコンボシュートも後々重要になってきます。そしてここで渦巻き座ハンド、もちろんですねここで決められたら失敗となるので注意ください。ファインセーブ成功。そして止めるともらえるのが15ポイント、あとちょっと足りないんですねこれだと。さあ次を見ていきましょう。先ほどとは星の位置が違うことに注目してください。これの星の位置は右下にあるので、取ったとしてもって感じなんですね。これだとタクティクスポイントを貯める方法としましては、相手を弾く、ドリブルなどで弾く、シュートで弾く、シュートでゴールするなどで溜まっていきます。これはメニューからですね、遊び方を見ていただければわかるかと思います。この状態ですと99番、これは99番を確実に決めていくなんですが、決めたは決めたんですけど、ポイントが50ポイント、ちょっと足りない。そしてですね、ここで重要な相手の行動なんですけれども、この時に何も起きない、これもポイントもらえません。なので相手の行動も若干重要になってきます。それでは最後、成功の動画を、試合をお見せしたいと思います。まず重要なのは星の位置です。
星の位置に注目してください。星の位置がこの試合のように左上、このフォーメーションだと左上にあることが重要になってきます。この状態で左にいるキャラクターで相手のキャラを3体弾く、この3体弾くが重要になってきます。で、ここまで来たらあとは必殺技で確実に点を決めていくという形です。さあ、コンボシュート発動469、そしてシュートチェインで609。さあ、どうだ、確実に決めれるか。 93%、 OK。 さあ、これで何ポイントもらえるのか。さあ、ポイントが見てください、55ポイント。これでいけるはず。あとは相手の必殺技が出れば OK。 はい、来ました、相手のコンボシュートです。このコンボシュートでキャラクターが弾かれて、あとは止めるだけ。はい、606 93%、いけよ、よし、確実に止めていく。そうするとなんと15ポイント溜まりました。100ポイント溜まってルートオブザスカイ、ルートオブスカイあれ、マリオネットじゃなかったっけすみません、いつの間にか変わってました。はい、そして必殺タクティクスを使って、あとはシュートを決めていけないいけない、ちょっと最後の最後でちょっといまいちでしたけど、はい、そしてタクティクスを使って、あとは終了させるだけ。はい、見事に勝利。これで4ターンでタクティクス1回を使用するを見事クリアできます。いやー、なかなか運の要素が強いんですけれども、このようにすると皆さんもクリアできますので、ぜひ諦めずに頑張ってください。それでは最後におまけを皆さんにお届けしたいと思います。トータルパワー1818、これはもちろんリミットブレイクを外していくという動画でした。はい、皆さん、今日はこの辺で終わっていきたいと思います。岡崎の主でした。ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録とコメントをよろしくお願いいたします。